くしゃみの速度、新幹線より速い。くしゃみの速度は時速 160km 以上。新幹線の初期型と同じ速さでしぶきが飛んでる。くしゃみの瞬間、口から出る空気の速度は時速160、320km。ジェット機の離陸速度に近い。1回のくしゃみで約4万個のしぶきが飛び散る。そのしぶきは最大8メートル先まで届く。くしゃみを我慢すると体内の圧力が通常の20倍になる。鼓膜が破れたり血管が傷つくリスクがある。太陽を見るとくしゃみが出る人がいる。人口の約 25% がこの体質、光くしゃみ反射っていう遺伝的な特徴。ちなみにくしゃみの時に目を開けてることは物理的に不可能。脳が自動的に目を閉じる。目が飛び出るのを防ぐためっていう説もある。体のびっくり事実もっと知りたい人はフォロー。太陽でくしゃみ出る派？出ない派？コメントで教えて。